はい。まあ、普通に考えておはようだよね。はい。では、今日はですね、まあ、やんわりとこれ何だと思いますか？実はね、おとといか3日前ぐらいに、実を言うと、そうですね、確かどっかしらの駅で、無農薬だかどうかわかんないんですけど、まあ、規定外野菜とか規定外の果物の、まあ、熊本産のがあったんで、でこれはこれで確かね280円ぐらいはするんですけど、それでもね、市販で買うよりはまあ一応お得な方で、2個あるうちの1個でいろいろと切ったものですね。でまあとにかくこれも紹介するのも、まあ団体名言っても言わなくても、まあ本当のまあビーガンミートアップでベジプロだと思うんで、まあ食べてみたいと思います。ではいただきます。すっきりする。オッケー。じゃあこれね。やっぱり俺ね、柑橘類食うと優しくなるわ。やっぱ俺の胃袋とか今日はね、やっぱ柑橘外とないことで、まあ今まで悲鳴があってはちょっと何かしら執着しやすかったのかもしれない。まあこの辺はね、なんか果物高いからな、まあ置いとこう。まあ東京はまあ多摩地域だったら、まあギリギリ柑橘育つかどうかわかんないけど、まあ神奈川に注目だね。まあいいね。まあいいわこれ本当。こんな感じで済みました。ではね、今までの執着からいい方向に、まあ、ちょっと、4AG さんを称えたいと思います。では、まず、感謝すべきことから言います。まず、僕が米料理の腕前が上がったのは、そう、4AG の堀江さんのおかげです。あとは、僕が、パームオイルの入ったココイチのカレーをやめることができたのは、そう、堀江さんのおかげ。で、あとは、何だったっけ？あとは、なんだっけ？まあ、とにかく腹が減っていて、今すぐに飢え死にしそうっていう時に、キュウリを食え。で、キュウリは水分だけじゃないっていうのを教えてくれたの、実は堀江さんのおかげ。で、あと、どんなのがあったっけ？あとはね、あとは、とにかく、俺が今まで散々、ぶち切れていた、まあ、内容としては、まあ、とにかく犬猫の、まあ、預け先をちゃんと、明記した、
ったのは最大限褒めますね。そのおかげで僕は健康状態がますます良くなりました。はい。であとは何だったっけ、まあとにかくゴミ拾いお疲れ様でした。はい、っていう感じですね。あともっとあるだろう、もっとあるよな。まあそういうところです。はい。でこれからもいろいろと頑張ってください。であとはもし誰かしらこいつ、うちの活動では使いたくねえなって思いましたら、まずはまあこういう食べ物から観点を変えた上で、まずは人間でもまあ別の動物でも食べ物で何かしら性格変わるんですよ。それプラスあるいは人工的な空間と、あと自然的な空間にどう左右されている中で今まで過ごしてきたかっていうのも見ると面白いかもしれません。ただにあこいつ許せないやつだなって思ったら、まあ、人間単体の姿を見るんではなくって、あるいは人間を支える上での環境、まあ動物、まあ人間も動物なんですけど、動物が今どこにしまわれているか、あるいは住んでいるかっていうのを見た上で判断するのもまあいいと思います。ではアスタルエゴ。秋あかねですね。赤トンボ。はい、聞いた。あと深刻な問題を言わなければいけませんね。あと本当だった僕自身はちゃんと昔から少しでも自然観察はしてる方なんですけど、今もうね束縛っていうか、もうね家族とのね学室が日に日にやばい。あ、すいません。そうだね。はい。モツゴが主に中心的にいますね。おい、3本の線があるのがモツゴ。3本じゃない。脇腹にね、1本の線がある。脇腹に1本の線。脇腹。はい。そうそう。リブです。ね、1本の線。はい。頭文字が一文字違うリブです。はい。なんで？ネタ、ジョーク。まだ進化してるじゃない。いやいや、ダジャレ、大丈夫。うん、ダジャレでね、執着をかますでいいんだよ、みんな。ここはもつぼしかいないみたいだな、魚類としては。そう。で、あとはたまに塩辛とかが飛んでる程度ですね。アメンボが浮かんでる。アメンボいっぱいいますね、人生は。ちょっと、ここはね、幅が狭いんで、ちょっと注意してやった方がいいですね。はい、はい。あとできれば、なんか、アメリカザリガニも少しはいてもいいし、カズヤシもいてもいい。あとは、これくらいの、まあ、モガールぐらいなら、何かしら赤耳、食べちゃう、全部食っちまう。そうね。いや、だったら、小さがめ。小さがめもいいけど、糞を処理しきれるかな。っていう現実、リアリストになってきたというか。そうそう。ってなったら、なんか、なんか、この辺でなんか、密売されている、なんか、コツメ。あー、どうだろう、日本の冬の寒さに耐えられないからな。まあそうっすね。でも何かしらコツメだったら、たとえ、ね、熱帯アジアでも、まあ樹木が多いと、まあ寒い時もあるんで、あ、なんか薄々とした心なんか住んでる。あー、まあわかんないけどね。本当だったらユーラシアカワウソが日本も東京に戻ってこれるような環境を作るべきだ。そうそう。でこういうところをね、隅田川とか荒川と水路につないで、そうすれば海とつながるから、江戸湾の環境に戻していく。はい、それもあり。そうすれば、今対馬にいるじゃん、はい、そういうユーラシアカワウソが繁殖してどんどん生息域広めていくんじゃないか。はいはい、ちょっとダニが刺されて危ないんで、ちょっと一旦少しずつ距離を置いて。あとね、はい、今はですね、私は代々木公園にいますよ。で、
さっきまではね、ないかしらのね、執着に問われつつ、あと気候の問題とか、家族の問題がいろいろあって、なかなか撮影する気にはなれなかったんですけど、今、ようやく撮影できる元気が取り戻せました。じゃあ、ちょっと一旦。